愛しきクルー119番の健康スポーツ整体院院長の平原です。今日はですね、温熱療法について、お話ししたいと思います。温熱療法どういうのかっていうと、急性時とかね、すぐ怪我した後の場合、除いて、その後ですね、冷やし終わった後で、少し、痛みがほぐれてきた頃に、ゆっくり、筋肉や腱の緊張を取ってあげる、または、体の、ね、精神的にもリラックス効果を与えてあげるために温熱療法というのがあります。簡単なのが、お風呂の中に入ってね、ゆっくり温めて揉んであげるとかね、またはこういう、ポカロンとかホットパックとかね、あとこういう大きいやつとかですね、こういうので当ててあげて温めてあげるような形です。必ずね、温めるときは、大体必ずあのタオルか袋に入れて、直接当てないように気をつけてください。また時間は、30分から、15分から、ね、30分ぐらいにしてあげて、あまり長く当ててしまうと、低温やけどの、原因になってしまうこともありますので、当てたまま、うたた寝をしないように、気をつけ、気持ちいいですからね、しないように気をつけてください。こうすることによって、筋肉の、ね、緊張がほぐれて、また、血管も、ね、流れが良くなって、患部が、痛みを取る元を、取り除いてくれる役目を示してくれます。ちょっと試してみてください。